はい、はい、どうぞ。はい、じゃあなんか突然始まりました。僕やっとこないですけど、はい、拍手。はい、じゃあ皆さんこんにちは。はい、なんかいきなりパーソナリティをねやっております。どんなことになるか全く分かりませんけど、そう、ちょっとね、実は先々週ぐらいにね出た時に、いつでしたっけ、先週でしたっけあれ、先々週ぐらいかな、出させていただいた時に、この今日何日でしたっけ、30日がちょうど僕がね仕事が終わってて空いてたんで、ちょっと出ますよみたいな感じで、もしよかったら呼んでくださいって言って今日呼んでいただいて、でどうしようかなと思って、でもパーソナリティのね人同士でこう交流ができればいいっていう流れで呼んでもらえたんで、全然ただ来ればいいかなっていう勢いで来たんですけど、ちょっと思いついて、昨日その前くらいかな、ちょっと音出してみようかなみたいな。こういうことやってくれました。おかしいやろお前。こういうことね。なんでやろ。実の音なんですね。そう、本当のね、本当の父親なんですよ。高橋和夫。紹介しておきますね。じゃあ高橋和夫です。よろしくお願いします。高橋和夫、よろしくお願いします。はい。はい。ハッシーと言われてます。え？高橋、ハッシー。あ、ハッシーね。高橋のハッシーね。はいはいはい。なるほど。でハイブリッジとも言いますけど、はい、ハイブリッジね、高い橋でハイブリッジね、それでですね、それで今日は何をテーマでしようかなと思ったのも全然決めてなくて、でも僕ね普段父と和夫さんね、和夫さんと月に1回浅間神社にお参りには行くんです。今年は 毎月行けたかな確かね、行って、結局それまではね全然こうなんでしょう、親子の交流みたいな全然なくて、なんでしょう、母が亡くなる前も全然こうなくて、まあ、月に1回僕がね外で埼玉で仕事してる時は帰ってきてなんか会うみたいな、実家にただ帰るっていう感じだけだったんで、なんかほとんどそういうのをね、和夫さんとそういうの話したとかな、そうないんですよ、そうないんです、ナイスじゃないな、そうナイスじゃないやつですね、うん、はい、でそういう意味でナイスナイス、そういう意味、こんばんは、はい、まあそんな意味で、で結局ね、近藤くんね、僕の小学校の同級生にそういうなんか話をフラッと、別に親と全然会話ないよねみたいな話してたら、もしね、まあ、母はそうでしたけど、何か突然亡くなった時に、いや多分後悔するんじゃないか、すごいと。で僕がね、そう話せなかったなとかね、そういうのがあったり、その父親ももし話してくれたら、こういう機会を作ってくれたらね、そう会う機会とかね、すげえ嬉しいんじゃないのって同級生が言ってくれて、あ、じゃあ月に1回浅間神社行ってるから、実家だとねちょっと遠いんですよ、駅から歩くとね、どんくらい30分ぐらい、そう歩くとあるんですよ、だから結構それがね、ちょっと30分遠いなみたいなね、ちょっとあんまり帰ってなかったんですけど、で浅間神社だったら駅から僕が行くのと、ね、家からね、行くの大体中間ぐらいですよ、うまいこと、そうだ、浅間神社に月に1回僕はもう参拝に行くって決めてたんで、そこにね一緒にこう来れば、まあ、話もまあ簡単にはできるし、参拝もできるし、ご飯も一緒に昼ご飯食べれるし、まあまあその会う機会は増やせるかなって思って始めたんですよ、勝手にね。まあ、来ればだよね、来れば。来れば、うん、来ればに来ればっていう感じでさ。話が、ね、飛びすぎて全くあれなんですけど、まず来れば、来ればっていう、なんて創業なんだっけ、段階創業塾。段階創業、静岡市だよね。両替町です。静岡市の両替町のところにあるスペースみたいなのがあって、コミュニティスペースみたいな、ね。支援、社会センターですね。うんうん、支援センター。うん、来れば。そこの、何入ってて、ね、活動してるんですよね。そう、来ればに来ればって入ったんですね。そうそう、はい、クレバにクレバで入ったそうです。なのでそういう意味で普段だからここで話す機会もないんで、ちょっとこの時間はちょっと流行ガイズテレビのお力をお借りして、ちょっとほとんどそういうなんだろうね、まあ、過去の話はあれとして、ちょっと聞きたいのはなんか来年とか、うん、これからまあ今何歳だっけ、いや9月ほら誕生日一緒だから ね9月29日、そうたまたまなんですけど、僕とおとんはね9月29日同じ日同じ誕生日なんですよ。で嫁さんのお母さんも同じ日だったんです。そう、うちのばあちゃんですね。おばあちゃんね。それびっくりしたっていうのがありましたけど、うん、そう3人一緒で、だから僕は小学校の頃とかはもうそういうもんだと思ってました。そう、親が同じ誕生日、そう誕生日で おじいちゃんかおばあちゃんどっちか同じ誕生日の人がなんか家計の中にいるんじゃないかっていうのが、そう普通だと思いますけど、そう意外とは違うんだなっていうのをね、なんか小学校のどのくらいだろう、3、4年生ぐらい知ったような気がします。うん、で9月29日に
古希を迎えまして、うん、まあ、皆さんに古希使われないようにね、今一生懸命頑張ってるんですよ、本当に。今まで古希使われてばっかりだからね、今度は古希使ってやろうみたいな。古希使われてないでしょ。いやいや、古希使わないから、まあ、こぎつけてるだけのことですよね。でも本当ですよ、お母さん亡くなってね、あれですけども、やっぱこうやって浅間神社でも会えるっていうことはね、やっぱ神様、おいしい飯が来たなということで。お父さんだって42の厄年の時、大きな事故で死にそうになったっていうのは覚えてないでしょ。 42? あれなんか小学、うん、あれはほら横断歩道で引かれた、だからその42歳で、そうです、引かれたね、いやいや、そう、引かれたバイクに飛ばされても死にそうになったっていう、ね、あ、それそれね、もっといい男だったのがね、ちょっと顔形変わっちゃってるから、こう今は悪くなっちゃってるけど、本当すごいんですよ。あれでも一回言って、あんたもうちょっと世の中で何とかしなさいって言われてるんですよね。それからもうやっと70を迎えましたからね、あと70かも、あと30年かな、100歳時代って言われるんだから。でもやっぱそういう中でもね、まあいろいろ久しぶりに会った時になんかいろいろ活動してんなっていうのが非常にこう印象には残ってますよ。こういうところで出てる話なんていうのね、昔のこと思えばないと思いましたもん、うん、確かにね、うん、だから宣言さんに行って、うん、やっぱその仲間たちのね、人たちと話すと、うん、ああこういうこと活動してんだ、うん、まあ、仕事もね、うん、ありながらこう一生懸命こういう社会貢献するというか、うん、まあ、学長さんって言われたり ね、 確かにね、学長、学長ね、うん、いやびっくりしましたよ、それはね。まあ、そういうのでね、やっぱり皆さんにこう幸せになってほしいとか、みんなにこうしてほしいっていうことがね、やっぱり今の活動を支えてんだろうなと思いますので、そういうことはいいことはね、どんどんこう広げながら、私もねこうやって何回か声かけられたんだけど一回も出たことなかったんですけども、まあちょっと本当今回もダメだよって言ったんですよ最初。え、なんでですか。いやいや、ちょっとぼーっとしてる忘年会がね今日はありますので、今から、昨日もあったんですけど、でそれに出なきゃいけねえと思ったんだけど、時間切ったら30分だけだから、あ、それ終わってからも静岡帰れるなということで、お邪魔してよかったなと思ってますよ、うんうん、はい、ありがとうございます。いや、まあ拍手ね。じゃあまた来年も出てください。いや、本当なんかね、縁があるというか、息子から話が聞いた時も、うん、平野さんという方ですかね、浜松の方の、そうそう、おっさん、おっさんさんと 先週お会いしてして、うんうん、あ、こういうの、私クレバのクレバ座というね、演劇を簡単にやってるので、うんうん、そんな話したら、あ、来たらどう遊びにって言われたり、うん、その塚本さんとか、ただ、いや、笑いをやってる、あ、ちゃん、うん、その人のクレバのやっぱり知り合いが、その人の知り合いで、八重洲テレビ行かねえかとかっていう話は何回かされてて、うんうん、やっとそれがこう、まあいいやいいやって言ってたのが今日。こうやってね、なんか、まあ、1年2年3年よりもやっぱご縁だなということですね。本当にご縁が、いやいや、親父ギャングじゃないよ。ギャングじゃないですけどね、やっぱりそのみんなで楽しくやりたいなというふうに思ってます。コメント入ってます。読んでもいいですか。はい、どうぞどうぞ。長野さんからです、うんうん、カツトさんのお父さんと、うん、ヤイズ TV 所属の松坂屋恵子と対談してもらいたいです。あー、なるほど。その人会ったことない。その人は僕会ったことないですよね。宇治家さんってご存知ですか、カラーセラピストの宇治家さん。見たことあるかな。ある。じゃあ今度オファーしますね。あ、そうそう、直接もう、あ、ちょっと今日 LINE 交換しておいてもらって、直接ラ、あの、あ、そうですね、オファーしておいてください。そんなそんなそんな、もうとんでもありませんよ。あ、そうですか。切り替え早い。急になんかニコニコしちゃう。松坂は本当ですか。松坂恵子さん大好き。へー、じゃあそれはいい。それはね、喋るとね、親父ギャグ炸裂なの。口を開くと、そう、口を開くとね、言わなくていいことばっかり。すごい綺麗なの。そのギャップがいいんですよね。そうでしょうね。笑ったすみたいな、変なおじさんが変なこと言ってもね、普通やけど。こういう方です。ああ、見女優さんみたいですね。そう、女優さんですよ。うん、背もスラッとしてる、うん、ただ喋り出すと。まあそのギャップがね、すごくまた好感度を与えるわけですよね。好感度どう、好感度。
なるほどね。好感度いいな。いやいや、セッティングしなくてもいいんだけど、で今度なんかその笑いをやってるおっさんから今度新しく女性の方ここにパーソナリティやられるっていう方が一緒に LINE をしてて、今度出ますやるんですよみたいな。うん、出ますか、出るの、これが出る、その女の人が、あ、ジコピーさん、ジコパーソナリティさん、ジコさん、ジコさん、それをね、いつ出ますよ。もうそろそろやられるんじゃないですか。そうですね、一応スタートが来月の21日です、うん、1月21日からスタートで、あ、じゃあ出るわけ、それ、いや、その人が出るっていうので LINE もらったんで、うん、結構やっぱり僕のやりたいさんとはすごいいろんな人がつながってんだなっていう、なるほどね、はいはい、そういうのを非常に感じているんですね。なるほど、それに出るんでしょ、それには出ないの、うん、そう出ないの、あ、出ないの、出ないの、ちょっとオファーを、じゃあそのさっきのね、いやいやいや、そう、それはあの、いや、俺が決めることじゃない、僕が決めることじゃないの、何をどういうこと、何当てるかどうか、うん、当てるかどうか、それはそうだけど、いいじゃん、そのなんか、何、いやー、何、出せるよ、いや、全然大丈夫です、それ出てる、それで、あ、そう、それで、そうなんですよ、だからせっかくの機会なんで、うん、普段、そうそうそう、だから、あ、今やってることや、これからやりたいこと、そうそう、ほとんどね、うん、そう、もうちょっと2019も終わりだし、あ、まあ、せっかくこれ、振り返って、そう、こんなんになって家に帰っても 僕実家とは全然喋んないんで、うーん、いや、話、これやっぱり本当もうびっくりしてますよ、私すごいなと思って、そう、ね、めっちゃおとなしいイメージだったのに、そう、キャラを使い分けてるじゃないわけじゃないんですけど、うん、ないんですよ、別にそう、しゃべる、まあ、他のね、あの知り合いの方が聞いてると、そんな、いや、そんなことありませんよ、うん、お父さん、じゃあ血をついでますよみたいなこと言われて血をついでるかどうかあんたも知らないでしょって面白い、だから、それもないから、実家帰ってもそんな別にね、将来どうしたとか話す気はもないし、まあ、せっかくなんで、それちょっとこの時間をお借りして、あ、まあ、私のね、話聞いたと面白くないと思いますよ、だから、いや、俺聞きたいだけで、とりあえず一視聴者として、ね、あ、そうですか、そう、2019年の、まあ、そうですね、じゃあ2020をどうやって過ごしたいかね、それから、まあ、これその先ね、まず一人なので、うんうん、やっぱりあの健康がやっぱり大事だと思ってる、うんうん、でやっぱ健康だからこそこういうとこ来れたり、その劇やったり、うんうん、いろんなとこできてると思うね、うんうん、で笑いヨガも少しこう行ったりしてるし、で、まあ、でんでん体操も今ちょっと地区で、ね、でんでん虫のでんで伝えていくと、でんでん体操もね、ちょっとうんみんなで一緒に静岡でんでん、静岡でんでん体操、静岡だから静岡でんでん、静岡、静岡でそのでんでん体操も、やってますし、笑いヨガで、まあ劇もその寸劇ね、寸劇じゃなくて劇をやるんですよ、まあ、その劇のね話をまた本当はゆっくりこうしたいなと思う、うん、スパックってことですか、うん、静岡パフミンガーツ、うん、グランシップでしょ、そう、グランシップって、あと日本大学の方に野外劇場あって、そこのボックスシアターっていうちょっと練習場みたいなんですけど、そこをお借りしてね、2月22日2時22分にやるんですね、まあ、すごくこの今の時代にマッチした、私だみたいな一人で住んでるご夫婦が退職を迎えてっていう話のすごくいいのでね、またぜひ来てもらいたいなと思ってますけども、2月22日、まあ、そういうのをやりながらやっぱり人と関わっていって、やっぱり静岡県が言ってるようにね、食事、運動ね、で社会参加です、やっぱり社会参加をどうしていくかっていうのが、お父さんが言ってその伝伝体操やったり、劇やったり、そういうことでつながって、やっぱり縦横みんなもつながっていくわけなので、で助けられたり助けたりで、やっぱり行っていくんだな、で今年はそういうことで来たので、来年やっぱりもう一つ、あの今バンドの仲間がやってて、その司会はやってるんだけども、やっぱりそれをもう少しこう自分でもやりながら、あ、まあ、デイサービスのところのおじいちゃんおばあちゃんにね、行ったりしてるので、まあ、そういうのを広げていきながら、もうちょっと自分でも、で趣味としては、まあ、知らないですけど、ゴルフまた最近始めまして、知らないでしょ、ゴルフ8年ぶりにやってるんですけど、また趣味で楽しいんですよ、またそれが、ね、ナイスちょっとばっかなのにね、ちょっとダメよみたいなこと言われてもさ、めげずに、いや行くぞ行くぜみたいな、やっぱ渋野さんだよ、渋野さんね、もう渋いのじゃなくて本当にいい彼女が出てた僕はあの渋さ欲しいですね、本当にこう、ナイスショットちょっと
やりね、やっぱりそこの18ホールの中の1ホールでもいいんですよ、満足いけば。わかんないし、やったことないからね。ね、それはね、そこではね、やったことない。うん、そうですよね。だもう打とうと思ってると、ちょろちょろってするんですよ、ゴルフって。プロゴルファーだって毎回優勝できる場合じゃないんだから。まあ、そういうことをみんなと楽しく。で、町内でもね、一応町内会長、4年くらいやってましたし、まあ、体育振興会やったりしましたので、うんうん、そういうつながりができて、今、私がこうやっていると思います。うんうん、はい、本当に感謝、うんうん、ありがとうございます。すごいですね。コメント入ってます。親父ギャグ炸裂ですね。これ何か嬉しいワイン。あのお酒まだ飲んでないですよね。お酒はね、これからなんですよ。そう、これね、お酒入るともう、もうちょっとまずね、そう、ノンアルコールでこれなんだよね。あ、ぜひちょっと誘ってあげてください。もう飲むの大好きですよ。いいです。マース行きましょう。マース、あ、確かにさ、まあ、さっきもね、あ、そうだ、マース、あのね、私宣言人あのとこから10分ぐらいなので、よくあそこブルガリーさんと通って、あ、ここだ、ここだ、あの隣に喫茶店あるじゃないですか、あの、はい、ま、まずあそこにはよく行ってたんです。あ、じゃあいいじゃん、いいじゃん。そう、その横、いや124杯飲みませんけどね。1人で飲むわけじゃないから、いやいや、強お強そうですもんね。1日1杯ずつ、あ、そうですね、もういっぱいいっぱいで、もう腹いっぱいになって胸いっぱいなんですね。やっぱ 腹いっぱいでも胸いっぱいになりたいですね。今日は本当にいい方とお会いできたと思います。あの、あの勝人さんがあの勝人さんのまさかこの姿びっくりです。ほら、やっぱ同じようなコメント入ってますよ、ね、表情がたまりません。そう、そうなんですよ。そう、こういう親父になると僕みたいにこうあれになっちゃうんですよ、理論的な人間にね。あ、なんですよ、そうね。へえー、そうなの。いや、わかんない、知らない、わかんないけどね。ほら、でもすごいね、本読んだりとかそういう仲間がさ、すごいなと思ってますよ。お父さんにああいうのないなと思う。まあ、いや、まあそれはその人のキャラでね。うん、そうそうそう、別にその繋がり的なものさ。だって1冊2冊じゃなくてさ、あれ10冊だって本当って言うんでしょ、本の感じです、うん、だって本当。ねえねえ、ちょっとそれ解説が必要なやつだ。そうですね、それはちょっと今滑りましたね。まあ滑って転んで置いたけんだから大体。小さい頃よく言ってましたよ、それは。もう一回聞きますけど飲んでませんよ。飲んだらね、アルコール臭がしますよ。今カレー臭しかしないでしょ。まあカレーは食ってねえけど。来週から番組やりましょう。そうですね、ちょっとごめんね、あれパーソナリティだと毎週やるんですか、2週に1回。いや、そんなおこがわしい、もとてもとても。いや、だからその知り合いの人たちね、おっさんとかあのこれからもワイダキしたりするので、はいはい、聞いて、はい、やっぱ自分もそういうブラッシュアップするためにやれるのかなとか考えて、また考えましょう、うん、そう、意外とだからチャレンジしないんですよ、あんまりね。そう、すぐはいかないんですよ。そう、すぐね、だから誰でも行動はしますよ、行動はすぐこれやろうっていうやるけど、うん、こういうことに関してはちょっと慎重なんです。ちょっとね。やっぱ自分にできるかって自信がほら。え？東海地震が来る前の俺は地震のうちできねえからそういう自信はないんです。あ、そっちのやつか。なるほど。そっちか。やっぱ自信があればね、ほう、そのよくこういうとよく出るなと思うぐらい感心してるんですよ。この流れだとお父さんの方が向いてますよ。そう、いや、そう思う、そう思う。僕だからこうね、聞かれて喋った方が向いてるんですよ、僕は多分ね。だからもうこれであのどんどん勝手に進むタイプのあれで、いや、じゃああっち見てほいど、ほい、向いてほいみたいなね。これ隣の人めっちゃ大変そう、なんか逆に。そうです、もうあのすごくね、言ってると飲んでるとね、めっちゃ疲れとか言われます、ね、連発してると。だからほどほどさんね、ほどさんはいいんですよ、やっぱほどほどさん。突っ走っちゃうとやっぱ人間ね、なかなかうまくこう言われちゃったりするから、最初、あ、面白いわーとか言われてるうちに鼻なんです。で、ここにも鼻ありますよみたいな。あの綺麗なお花もね、鼻ですからね。鼻から鼻へと行くんですよ、大体人間は。確かにね。もう、はいしか言いようがないですね。はい、そうですね。でもまあそういうことでね、やっぱ今年、うん、あと1日、うん、そうですね、残りね、うん、でも2020になったら、うんうん、もうちょっとこう好きなことをもうちょっとやりたいなということもあります、
そうね。ね、来ちゃったね、うん、ぜひちょっとねまた続けて、まあ、まあ僕だとあれだ直接だとねだからここにまあ来るとかなんかこういう、まあ、このつながりでね、うん、いいじゃないですかまたその新しいつながりとして、うん、またみんなと仲良くしていただいてそうだ ね, ねあのなんだっけ杉山さんって人とかあの一緒にいるあ島だっけいや、うん、杉山さんあエコさんねエコさんねいやエコさんですその辺あの人とかすごいななんか、うん、そう八重洲だから骨近くにいらっしゃるとか、うん、そうだからそう飲む飲んでるしそうそうそういやエイズラヤイズズラだな、うん、ありがとうございますそうなんかいやそれこそなんかね、さっきプラモデル作ったじゃないですか、うん、あれちょっと思い出したことがあって僕もね小さい頃すごいプラモデル好きだったんですよでその頃ってすごい難しくてねなんかセミダインとかすごい使ってやるやつだったんですけどすごい隣のね家の人がお兄さんがよく来てて親戚の人がそこなんかプラモデル作る車がすごい好きで自動車のね、うん、そういうプラモデルそういうの作ってもらうのを僕ができないから隣のお兄ちゃんに作ってもらうとかいうのすごいね、うん、やってたなっていうのすごい思い出せたりねどこだっけあの会社はあのすごいほら車買わないけど毎週行ってたとこあったでしょあれ前車買わないけど車のほらあの行ってたとこ毎週俺車好きでさトヨタトヨタだっけあれ昔はトヨタに乗ってたからねずっとトヨタあの今ホンダだけど川向こうのとこにあったさなんだっけトヨタ違う違うあのほら俺がさ車買わないけどみんな家族でさ行ったとこあったじゃんあれえ記憶にございませんもう記憶ございませんねはいございませんでしたはいコメントが入ってますスーさんからです、はい、お父さんいいですね素敵だそうですぜひスーさんもちょっと絡んであげてくださいぜひよろしくお願いしますね本当にすごいですねでも次から成功するコメントが入ったりしてくるっていう人気者ですよ ね, ねすごい人気があるんですねいや、ヤイズテレビさんなんですね。ヤイズテレビだね。そうそうそうでしたね。はい、確かにね。でもそのさっき の, あのプラモデルね、あの、うん、ちょうどブームだったんですよ。あのうちの近くもね、うん、あのレーシングサーキットがたくさんありましたよ。プラモデル屋さんに、うんうんうん、そこにミニ四駆、うん、ミニ四駆、うんうん、みんなで競争し合ったりしてた時代だったよね。うん、あの小学生の子、うん、確かにね。うん、確かに。またそのブームがまた今最近また来てるという話らしいですよ。あ、そうなんだ。全然。あと55分ですもんね、これね。そうです。はい。あと残り3分。3分くらいで。あっという間な。いや、あっという間ですね。情報できそうでしょ、すぐ。え？できそうでしょ。みんなできることはね、料理とね、あの、お掃除、麻雀、まあ、これでですね。めっちゃできてる。もう麻雀は大好きで、あの、健康麻雀って今ね。うんうん、あの、で、あの私らもそのクレバでやってるんですけど、若い、初めての人で女性の方がすごく、今最初1択でやったのが今3択ぐらいであすごい盛り上がってるそう盛り上がってるんですよ、うん、そうなんでですかっていうとやっぱ健康にいいっていうね、うん、かけない飲まない吸わない、うん、こういう麻雀がいいんですよ、うん、で私らも最初から初めて触りますから触ってくださいって言うと、うん、3つずつなんですよ並べんですよと、うん、で123でもいいし111でもいいしもうそこからやると、うん、1ヶ月2ヶ月3ヶ月経つと、うん、後ろで見ててもああだいぶ進歩したなちょっと面白くなってくる本人も上がったりすると、うん、なるほどねでこの前そういえば竜医草私あちょっとねマジやる方は分かんないかもしれないけど竜医草ほんとテンパってもう上がりそうだったんですよ数層が竜医草なんだけどドラだったんですよドラってなかなか出ないんですよ、うんうんうん、それがドラマチックだったなーって思ってたいやそれが出なかったんだよいい層じゃ当たんねえぞと思ったけどあれすごいっていやいや本当麻雀ね麻雀本当今面白いですよまあ健康のために指を使いながら脳も使う、うん、なるほどねやっぱ皆さん脳と言えない、うん、ねこういう雰囲気で、うんうん、まあ私も今日組むまで本当右往左往してたんだけど右脳左脳が覚えたんですねあ逆でした右脳左脳がね右往左往しましたととうとううつむいちゃったいやでも事故あった時からあの頭の脳みそを変えられてこれでちょっと変わったんですよ私あ事故からね昔は全然こんな感じじゃなかったんですよそうなんですもうじっと押してるタイプだったで脳みそ丸込みみそじゃなくて金重みそを入れたんですよ金重はあの同級生だったのではいあと30秒ぐらいしかないらしいんではい、いやまあこんな機会いただけて、ヤイズテレビがあってこそね、ここの機会もいただけましたしね。もう感謝です。ありがとうございます。ありがとうございます、本当に。
じゃあ次これ紹介してみましょうね。ありがとうございます。じゃあ僕のこれでおしまいにしたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあ次は、はい、5時か17時よりロバさんの番組カッコ仮、はい、楽しみにしてます。はい、引き続きご覧ください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。面白い。